スーパーゴジラと、ゴジラ炭治郎を交配して生まれた個体ですね、この子が。それを、ゴジラ炭治郎と戻し交配してみました。1個はダメな卵ですね。こっちの卵に影響出なきゃいいんですけど、まあ、とりあえず1個卵キープっていうことで置いておこうと思います。ゴジラ炭治郎クロスの、スーパージャイアントトレンプアルビノとゴジラ炭治郎の子供でした。